いや、下ではなく上の底面フィルター、こう見るとね、かなりの露材。どうもサモリです。今日は最初はね、100匹以上いたんですけど、2年と数ヶ月経ったらもうね、そうなんですよ。サボリギャラリーのほとんどっていうんですか、大部分の水槽が稼働期間2年を超えています。長いのだと4年以上4年半以上、もうそろそろリセットしてもいいかなって、はい、徐々にこれからリセットして水槽立ち上げてっていう構想です。まず第1弾、このメダカ水槽です。最初はね、100匹以上いたんですけど、2年と数ヶ月経ったらもうね、あれですね、寂しい水槽になっちゃったんですよ。はい、どうもサモリです。以前やったやつと大体同じ、ただ今回は壁掛けではなくフレームで、カジャック水槽をまた延長、そしてろ過、底面フィルターを採用します。いや、下ではなく上の底面フィルター、水中ポンプをここにそれぞれ一つずつつなげたり、無駄な工作はしません。今回この中間に底面フィルター、主に生物ろ過、これ何か応用ができそうです。ちなみに水の流れ、うん、面白い、今までになかった発想です。これだけあればなんとかなります。とりあえずこれぐらい、ちょっとろ過装を見てみます。若干濁ったんですけど、だいたいこんなとこです。水の中、あんまり狭くならないように最小限に抑えました。いや、改めて見るとね、やっぱりコンセプト素晴らしいですね。素晴らしい。これなんてね、川が流れてる、この植物は奥だけというか根っこがこびりついてますね。奥だけです。あ、いろんなね、何種類かの植物、状態はまずまず普通です。あ、久しぶり。ほとんどメンテナンスしてないから、多分汚れ相当溜まってます。濁る前にね、お魚隔離、隣の水槽にね引っ越しさせます。よいしょ。うん、大丈夫。この辺りも基本置くだけ、ただ根っこがくっついてます。あ、これね、この植物何回かトリミングしました。トリミングの後分かるかな、伸びすぎちゃって天井について、はい、調子は若干ダメ。ここも多分汚れ相当溜まってます。この辺りは
このタイミングでちょっと全体のろ過装確認しましょう。この水槽の水草たちはずっと調子あんまり上がらないまま、はい、けどバリスネリアはまずまず、これ多分途中から設置したやつ、そして人工の植物も寂しいから入れてました。現在水替えは1週間に1回、たまに2回、生態が少ないんでね、これぐらいでいいのかなって。1週間に1回、いや全盛期は2回やってたけど、1週間じゃね汚れかなり溜まります。確か第一のろ過装は物理ろ過も兼ねてて、これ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 、苔はねまずまず綺麗です。こっちも、そしたら水止めて、ここね止まりました。汚れがかなり、おほー、どっから来てんのかな、これも後で後で、そして苔を剥がす、ペロッ、植物もここに可愛らしい、今まで隠れてた可愛らしいやつが、こっちも意外にねペロって取れる、一部こびりついてるけど意外にね剥がれます。シダ類ね、うん、最後ちょっと水回して、こっちだけね、こっちだけなんかカラカラいってる、わかるかな、これここにね、このこれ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 、なんかこういうパーツ作ってエルボーパーツで、やってました。これも再利用できるか、壊しますよ。よし、溶岩石レプリカね、こっちも、お懐かしい、ちょっとこれはガラス面にくっついてんで、最後取れるかね、あ、取れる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 、よいしょ、よいしょ、汚れが、汚れたちが、これ溶岩石露剤、さらによいしょ、よいしょ、こっちは砂利、ちょっと混ざんない方がいい。こう見るとね、かなりの露材、大型水槽並みですね。水を抜きます、汚れが、汚れたちが、ポンプ、この辺りも、あったあった、大丈夫か、おっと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 、よいしょ、見えてる、お、危なかった、フレームを、はっ、あとは水抜くだけ、そんなにもね汚れ舞いませんでした。2年以上の割にはあれですね、綺麗だ。
大体できました。けどね、まだね、片付け、こっからですよ、こっから。これを選別して洗って、さらに、この植物たちもちょっと簡易的になんか、あれしなきゃいけない。はい、以上、やることはまだまだ残ってるんですけど、以上、2年以上稼働させたメダカ水槽、リセット作業でした。ありがとうございました。いや、これは大変だわ。